ジャスティン・ミラの種付け用〇〇円で即満口に対するみんなの反応。300万か。G1 一勝で怪我引退とすれば高めと思ったけど、ジェネリック絆としては安いといういい塩梅か。満口めちゃくちゃ早くない？絆の価格見る前なら何か言ってたかもしれないけど、ああなったからいいや。暫定この世代のトップだもんな。絆2000万もミラノ300万で守護倍率も競馬サークル内なら早めにリークされてそうだしね。絆見た後だとこっちに手を出したくもなるお手軽価格。本人の需要もあるけど、絆2000万も割と影響ありそう。絆の現状見たら安価な絆枠として見てるんだろうな。ブリーダーズに入るって発表された瞬間から問い合わせ殺到レベルの速さ。絆の代替需要と3で1個遠くなるってので付けられる幅も広いしな。受付窓口の人大変だったろうな。リアステも随分増えたな。3区が重賞勝ちまくったのが功を奏したんじゃない？芝だけじゃなくダートでも勝てると分かったのは大きいよ。フォーエバーヤング以外はノーザン以外から出てるのはでかいな。スピードあります。馬体立派です。サンデークロスも全然いけます。絆が2000万です。使い減りしてないです。まあ妥当。リアルスティール500万って優秀の歴代でもめちゃくちゃ高額なのでは。中小牧場がミラノつけて大手牧場が絆つけるみたいな住み分けになってるんかな。最近暴れてる母父マンハッタンカフェとか気楽に行けるのはいいな。絆が2000万ならこの価格でも納得だな。当の絆が G1 勝ちダービーだけで成功してるし、ミラノが成功しても驚かないわ。そもそもサツキ単冠馬の成功例は前例ある。辛い競走馬生活も最低限の長さで割と待遇いいところ入れてやりまくれるって母馬として最高の馬生だな。絆の値段考えたらこっち流れる層もいるわな。変に政治る気はないんだが、怪我考慮して少なめの数で満口表示にしてるとかあるのかな。リオンビーズも満口やね。変に復帰して惨敗続きで守護馬勝ち落ちる可能性あったし、結果的に早期引退で大正解だったんじゃない。里のダイヤモンドは150万円100万円まで下がったのか。重賞勝って勝ち馬率もそこそこ、ただ3歳5月頃に勝つなのに。ノーザンダンサーの本数多いのが気になるといえば気になるくらいか。勝ち倉皐月賞のみのサイヤーといえばタキオン、あと一応ボニタンもようやっとるか。ボニタンは3区から G1 勝つ馬が芝でもダートでも良いから出てほしいとこだな。簡単じゃないのは分かってるけども。この世代のレベルによってはお互いの意味もあるしな。あの2皐月賞で勝ってこのお値段なんてこともありうる。奇跡って一応ルーラーシップ後継なのに人気ないのか。ディープと金亀が入ってるからつける相手が難しいんだろう。母父ディープなのが痛い、多分ソウルラッシュの方が集められる。奇跡って若干マイルドになったブラメンテやからな、海外馬向け。親玉のとこといえども使いにくいし、のみ着とかってのはネット上はともかくセールスポイントにはできない。あと単純にクッソ溶血だし、スピード豊富な血統だからスタミナ補いやすい、母父つけがいいってわかりやすさもある。ジャスタウェイも下がったか、まあ最近成績悪かったし、初代のハーツケイトの住み分け考えたらそうなるか。発体絆より断然安価、早いうちから仕上がってクラシック狙える需要ありすぎる。さらっとリオンディーズマンクチアンやったすごいな。肌馬次第で芝の長距離からダート短距離まで行けるから、シーザリオ兄弟の中では一番日高があってそうだな。兄貴と弟が高額だしな、日高からの需要含め中小からもちょっと奮発してつけてみるかってなる位置。奇跡ですら牝馬に苦しむから4分の3奇跡のドルチェモアも引退させられない。血統もあるとはいえ、勝ち倉だけなら完全上位互換のエフフォーリアが300万だったのって相当お買い得だった。結局サンデー金亀ロベルト系のない国産ラインを伸ばすしかないわけだから、サンデーひ孫ってやっぱ思ってるより、ずっと待望されてるんだろうな。イクイラを含め、しかも絆をスピード型にして距離短縮したような感じだろうし、優位するクロスもデインヒルが増えたくらいでもは絆から1台引っ込むわけだし、これで普通に親父と同程度の繁殖成績があったらスムーズに交代できると思う。人によって考え方は違うんだろうけど、4戦3勝で怪我による早期引退と長く現役を続けて、これよりちょっと多い勝利数だと、単純な実績的に言えば後者の方が確実性はあるけど、前者は仮に走れていた場合の結果が未知数だから、もちろん走れた4戦の内容も重要だけど、将来性を考慮してそれなりの値段になることは割と想像できたんだよな。自分の同期や弟の名前が守護馬たちの父として並ぶ中、父サンデーサイレンスの名前があるブラックタイドのインパクトよ。子供の馬体は好みだし、実際新馬戦は勝つんだが、そっから伸びねえ。今年もクラシックに3区送り込んでリシンバ勝ちする馬もいたりようやっとる。奇跡は先に結果を残している似た血統のグレーターロンドンもいるからね。グレーターロンドンをさらに高くしたのは奇跡に集めたいのも多少あるのかな。サンデーサイレンスに対する富士奇跡くらいやってくれたら、バンバン財よな、頑張ってくれ。もしかして守護馬ビジネスってすごい？300万ってことは毎年100頭つければ3億の儲け、毎年ダービー勝利するのと同じだ。だからレースの賞金もしょっぱい欧州はさっさと引退するんだ。それはそう。
ただ額がでかくなるとビジネスの面も強くなるから病気を無視して種付け続けて心不全を起こした。成田トップロードやしなしなになるロードかなろあみたいなことも起こってしまう。比較対象ら150万のアルアインと200万のフィエールマンだったからせいぜいそのあたりだろうというのが大方の予想だったな。故障してなければなぁ本当に悔やまれる。来年あたりは安田記念とか走ってたかもな。2400は適正外で能力でこなしてたってのもあるかもしれんし。ミラノって屈腱炎治療中なのにもう種付けすんの？藤木関は屈腱炎で3月下旬に引退その年218頭に種付け。JS 確認したらエフフォーリアとナダルも埋まっとるやん。ダービー2着がなかったら種付け量どうなってたんだろうね。3戦3勝の皐月賞馬だったら300万より上だったのか下だったのか興味あるなぁ。ダービーでも構想したからこその値段ではあると思う。さすがに共同通信杯だけってのはいまいちやし。皐月賞までだったら逆に上がらなさそう。ダービー2着で2400メートル走れなくはないのが示せてるのは大きいと思ってる。リオンディーズは長年点の手術して再開が遅れた。23年だけでなく24年も満口でも100頭以下だから体調面考慮の制限があるっぽいのかな。リオンディーズは今年の2歳が調子良さげだし、彼らがクラシックでも活躍するならまた上がりそうだな。リオンディーズは金亀の3区だからサープルとも微妙に住み分けできてるからな。直径かつ4台前にサンデーサイレンスが交代しているシュボバってまだまだ希少だからな。今シュボバやってるのだとイクイノックス、エポカドーロ、ブレイブスマッシュ、アルクトス、ダノンザキッドってところだっけか。イクイノックスはディープ牝馬につけられないしそういう需要です集まりそうだよな。車台スタリオンステーションの満口第1弾は、エフフォーリア、サリオス、ナダルか。F は相変わらず根強いな。エフフォーリアやっぱ値上げしてもよかったんじゃ。ノーザンが何頭くらい付けに来るのか楽しみだな。20頭くらい付けてほしい。ノーザンは割と自家生産馬には初年度送るから楽しみではあるね。追放というよりはクラウントでオロを置いといてしまったが故に入れなかったパターンなんで。しかも血統も潔だしコスパいいしこや人気しちゃう。メンツとか無視してデオロ放出してミラノ入れればよかったのに。有馬でしのぎを削るデサイルとアーバン高級オセッセビよりの練習を始めるミラノ。菊花賞以降全敗でもノーザンが車台スタリオンステーションにぶち込んでくれそうな。アーバンはともかくデサイルは G1 2勝以上しないと多分日高空間送りなんで逆じゃないか。デサイルの方が車台枠で入れそうだが。アーバンは車台系クラブのシルクやしねじ込めるやろ。個人馬主のダノンはその点に打ちじゃないから。300万は絆が大幅値上げした兼ね合いもあるだろうな。しかし300万は驚いたな。もしダービー馬のデサイルが春引退しててもここまで高額な守護馬になれたかどうか。デサイルは事実上サンデーサイレンスが無視できる位置にいるのが強くね。値段がつくかどうかはあれだが。アルアイン下がった？コスモキュランダが記憶に新しいが勝ち上がりはそこまでだった？うん、しかもキュランダもあれノーザンのお下がり繁殖やった気がする。今んところ勝ち上がり率良くなったとかそういうのないしな。重賞馬がキュランダオンリーなのもマイナスなのかと。関係者的には F と同じくらいの強さって評価されてるのすごいな。やっぱりスーパーレコードが効いたか。金亀とかボリクリみたいな引っかかりやすい血を持たないのはいいですね。強いて言えばノーザンダンサーの治療多めだから。肌馬によっては濃くなりすぎそうなことか。ロードかなろは牝馬つけるとストームキャットの 4×4 だがストキャクロスはあまり良くないとも聞くなぁ。競馬関係者からしてもこの世代はレベルが高いのは共通認識だしその対象格を迎えるなら300万という値段は失礼にならない。妥当なラインだと思うわ。絆本体が1200-1500万だろうからミラノも150-200万程度という感じだったけど2000万ならそりゃそうなるわな。リアルスティール500万は見てて落ち着く。種付け量だな。1000万とか2000万とか見てると具合悪くなる。ミラノのスタッドブック更新まで一年待ちってマジ？気になりすぎて夜しか眠れそうにない。